こんにちは。2月1日に書いた Facebook の記事読んでみます。ウイルスについて。肺炎、昼の時代に向けていろいろな準備をしています。その中でも重要なのが、過去に蓄えてきた思考を壊す、なくす、切り替える作業です。では昼の時代はどのように過去の記憶を消し切り替えるのでしょうか。その役目をウイルスが負っています。ウイルスが世界中にばらまかれ、人々の細胞に残る記憶を焼き尽くす熱により、ことで消えていくからです。特に肺は、宇宙のすべての情報が書かれていると言われます。その書かれた情報の上書きに、ウイルスが使われるのです。肺炎やインフルエンザで高熱が出たときは、脱皮のときです。新しい生まれ変わる自分と対面してください。ウイルスの書き換えは、情報を多く抱えている人に起こります。男性だったり、会社の、その上層部の人、まあ、先生と呼ばれる人だったり、宗教家の方だったり、たくさん情報を持っている人に特に集中的に行きます。頭を空にして知恵を使えるように、変更していけば肺炎も重篤にならないとお知らせは来ています。これ2月1日にアップした情報です。2月の段階で世界中に肺炎が蔓延すること、実は分かっていました。ただ、ちょっと言ってはいけないこともあるので、言えない部分はあります。で、これから宇宙レベルがマイナス1からプラス2に、1だ。1に変わる予定でいます。その時に人は徐々に働かなくなり、ロボットが仕事をする未来に変わります。車も人が運転するのではなく自動運転になったり、家事もどんどん自動化されていきます。子育ても、自分でするのではなく施設で素晴らしい子を育ててくれたり、いろんな変革が起きます。そのために今みんなの思考を変えている最中なので、家にこもってじっとしているのもいいんですけど、体を休め、心を休め、家族とというよりも各自が楽しめることを見つけ、そこにちょっと知恵を働かせて新しい未来を模索してください。あなたが主役です。自分の人生は自分が主役。私もちょっと Facebook と、YouTube 変えます。この間面白いもの見つけたので、月に4000円払って、多言語で喋ることができるらしいんですね。いろんな国の言葉で動画配信ができると思うので、海外の方に言葉がわからない、悲しいっていうコメントをいただくととっても悲しいんです、私もね。英語喋れないしな、ましてアラビア語は喋れないなと思いながら。でも、そのソフトを使うと、私が喋ったことを変換してくれるらしいんですね。それをちょっと、ここのね、週末チャレンジしてみようかな、とは思います。東京がロックダウン?閉鎖?されると言われています。電車が一切動かない。お店が全店閉店。ないです。ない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 。ありますか?ないって言ってますね。上からはないと言ってます。まあ、そのくらいの勢いでね、家にいてください。あとは、そうですね、簡単に稼げることがあるなら出歩いてもいいのかな?どうかな?あんまり言うと、また、さっき動画消えたんです。撮ってる最中に言ったらあかん。いくつかあります。ではまた。